そして風は相変わらず強いままですね。はい。実はですね、今、東根市内も風になってきているんですよ。この風でどうだろう、負けたりしてないかな。今のところまだ大丈夫でしたね。はい、そうでないです。はい。そして県内お花見シーズン到来となっているんですが、そうかなってちょっと疑問に思いまして、日本在住22年になるタイ出身の伊藤美里さんのお話を聞いてみます。こんにちは。こんにちは。タイではお花見ってしますか？しますけど、日本みたいなお皿を持ってお弁当を持ってって食べたり、お話ししたり、その場所に行って車で移動して見ながらです。なるほど、車の中でお花見するんですね。そうです。タイは暑いなので、車からだからタイは至る所に屋台とかお店がいっぱいあります。それで食べてます。じゃあ、その屋台で食べ物を買って車の中でそうですね。伊藤美香さんもおそらく、日本のね、滞在歴長いと思うんですけれども、初めてお花見に行っ